お出口は左側です。The next stop is 塩川 Station number E13. Please exit on the left. 「
方が一番乗り場でお待ちください。また途中の佐賀嵐山など普通電車京都行きに連絡いたします。快速京都行きです。佐賀嵐山マーチ以上京都に停車します。次の停車駅佐賀嵐山です。次の佐賀嵐山で普通列車に連絡いたします。快速京都に停車します。ご案内されます。
京都行き普通バス花園方面お越しのお客様は向かい側の列車にお乗り換えます。車内にお忘れ物ないようご注意ください。相模嵐山です。